東京電力が依然としてその隠蔽体質、企業優先、住民無視、この策動を続けるのであれば、意を強くして諦めないで前に進むだけであります。冒頭でね、謝罪の言葉を述べられて、まあ、深々とお辞儀をしたんだけど、それが裁判長に向かってお辞儀をされていた、私たちにお尻を向けてっていうところから始まったので、最初からなんかちょっとその彼の誠実さというものは感じられないっていうふうに思いました。そしてそのずっと彼のその質問に対する返答を聞いていても、都合の悪いところになると記憶にありません、報告されていません、分かりませんっていう、そういう繰り返しですよね。たくさんの証言をこう覆していく、否定していくっていう、そのことに非常にやっぱり怒りを感じました。全体的に聞いてやっぱり傲慢な東京電力の体質は変わってないなと、特にその隠蔽体質がこれまでのさまざまな情報開示の問題や自己隠しやら、あるいはさまざまな小さな問題も含めて事故を起こしてきたんであって、その隠蔽体質がまた今回、武藤さんの証言で隠す、例えば自分は本部長であったり副本部長であった時に職務権限がないというようなことを言ったりしてますよね。だから完全に自己保身で、自分たちがこれまで引き起こしてきたこの大事故と被害について何の反省もないんだなということを感じましたね。誰が誰が、俺じゃない俺じゃない、って言って全部他人に押し付けていく、責任はない、だから無責任の核心は空洞になっているっていうかね。それで原子力っていう高度な原子力発電所っていう高度な注意義務が必要な大きなプラントを運営してきたっていう、そのというかおかしさっていうか悲しさっていうかひどさっていうか、そういうものが昨日はっきりしましたね。またこれが続くとなると辛いものがありますね、この被告人質問は。被害を受けた被害者が本当に何ていうか浮かばれないね、このままでは。だから何としても有罪判決を勝ち取らなければならないというふうに思いますね。